私こちらのコミュニティで生主をさせていただいております監督と申します。皆さん、いかがお過ごしでしょうか。今日はですね、木曜日の、夜の10時となりました。明日は金曜日ということでね、多くの方はですね、もしかしたら、最後ね、週末の、日ということで、まあね、明日終われば、土日が迎えられるという方が、多くいらっしゃるんじゃないでしょうか。皆さんこんばんは。とりあえずですね、まずは挨拶の方ねしていきたいと思います。私の声の方大丈夫でしょうか。大きさの方ね、そういったことをね確認しながら、今日もですね放送の方始めていきたいと思います。まずはですね、1番ありがとうございます。スオさんいらっしゃいませ。監督和骨でーすということで、いらっしゃいませ。そして2番さんいらっしゃいませ。起きてるかなということで、私監督ね起きてましたよ。そしてですね3番、あ、レビンさんいらっしゃいませ。和骨ということでね、昨日はイヤをついてたということで、そうだったんですね。ありがとうございます。わざわざねイヤを外して固定班つけていただいてね。そしてスプリンターさんいらっしゃいませ。おこんばんは。ちゃんとパソコン前に飲み物準備してるかいということで、ありがとうございます。そういうことしながら見ていただいても構わないんですけどね、そちらはねリスナーさんの自由なんですけどね。まあできればね、しっかり私のね勇姿をですね目に焼き付けてほしいと思っております。今日のね放送でございます。ということでスプリンターさんいらっしゃいませ。そしてね6番さんいらっしゃいませ。わこんばんはということでね、いらっしゃいませ。まあ今日はですね、私監督ですね、こちら、タイニーバーバリアンデラックスのね、第1章のですねラスボスを倒す枠というのをねやっていきたいと思います。ちょっとだけ情緒不安定なんだけどね、遊びに来たよ。あ、本当ですか。ありがとうございます。和骨ということでね、マッカさんもいらっしゃいませ。今日はですね、私監督こちらの作品をですねクリアするためだけのためにね枠を取ったと言っても過言ではありません。私監督はねなぜ、ここまでして頑張るのかと言いますとですね、まあねやはり皆さんとね前回の枠でですね、この枠で、ね、6時間枠かかったとしても、こちらの作品をクリアしてみせるってね豪語してたんですけどね、実は前回ね、こちらの作品、全クリの方をね果たすことはできませんでした。なのでね、今日はですね、こちらの枠で、皆さんの前でですねラスボスの方をね倒していきたいと思っております。なんかねブログなんかを見るとですね、こちらの作品2時間程度でね、クリアできたみたいなことをね書いてあるブログがあったんですが、まあねそれは多分ねフリー版の方をね、プレイしていたということがね、発覚しました。ブログの方を見てましてもね画像の方に私が言ったようなねステージなんかは出てませんでしたので、まあね、こちらの製品版の方をね、6時間で、クリアというのはねなかなか、まあ今から6時間プラスアルファの時間が発生するんですけどね、その時間帯にね、クリアすることができるんでしょうかというところです。まあ私がねどれぐらいこのね頑張ろうと思ってるかというとですね、頑張れ監督、ありがとうございます。ということでアベルさんいらっしゃいませ。今日私ね実はですね、皆さんにはまあ見えないんでしょうけど、実は、今日ですね鉢巻きの方をしております。ラスボスのラスボがラブホに見えた、俺疲れてるな、はい、ということでラスボスの ラスボがラブホに見えた、俺疲れてるなということで、12番さんいらっしゃいませ。まあ今日はね木曜日のね夜10時なんで、まあ皆さんとしてはね1週間頑張ってきたね、疲労が蓄積された状態なんじゃないでしょうか。気合十分ですな。そうです、私今日はですね気合十分に、鉢巻きとか可愛いね。いや鉢巻きとか可愛いねというかですね、私としてはね本気のね、印というか、今日本当にねクリアするのかどうかっていうところをね皆さんにね見届けていただきたいということで、ね、このように、気合をね入れて、参りました。まあねこちらの作品ね、まあ難しいんですよ。まあね、なかなか最初はね手応えがあっていいななんて思ってたんですが、最後のステージになるとね、死に様をね見てもらいたいと思ってねこちらの枠をね、取ったわけじゃないんですが、まあ武蔵じゃありませんけどね、まあ武士のねあの生き様はね死ぬところにありみたいなことを言ってたんですがっけ、忘れちゃいましたけどね、まあそんな感じでしょうか。今日はどっちということで、グライムさんいらっしゃいませ。ヌコ2ということでね、そして固定ハンバーグさんもいらっしゃいませ。今日はどっち脱ぐということでね、今日はね上半身裸で、私監督ですね鉢巻きを頭に巻いてですね、気合十分にこちらの枠を取らせていただきました。さてまあね、まあ時間の方ねかけて、挨拶もしてきましたが、本当にね今日はね頑張りたいと思っておりますんで、皆さん応援の方よろしくお願いします。ということで LG さんもいらっしゃいませ。音速の和骨なんですけどね、無音ですけどね大丈夫なんでしょうか。さて上半身脱いで鉢巻きとかしやる、わらわら、そうですよ本気ですからね。
絶対に負けられない戦いがここにあると言ってもね過言じゃありません。まあ一応ね今回の枠の方ねタイトルコールの方もう一度だけさせていただきましょう、タイニーバーバリアンデラックス、俺は監督、まだ無名の上半身裸の戦士、クリアを目指す枠の方ね、開幕とさせていただきましょう。では皆さんよろしくお願いいたします。ガックシやっぱり文字数や。そうですね、文字数が多いと私のね、コメントビューアーの方をね読まなくなってしまうんで、気をつけてください。ではね、始めていきたいと思います。音の方ね、大きかったりしたらまた調節の方をしようと思いますんでよろしくお願いします。さて、始まりました。まあこちらはね、まあタイトルが始まる前のまあなんていうんですか、まあ遊びの画面なんですけどね、まあここで死んでしまっても関係ないんですが、一応やっぱし監督ね今日は本気なんで、死なないようにね頑張っていきたいと思います。よいしょ。まあどこまでねこれ続けたら最終的にねいけるのかっていうのを私知らないんでね、ちょっと頑張ってみたいと思います。まあとりあえず突然始まったのでね、もしかしたら今日初めてこちらの作品を見た方はですね、何なんだこのゲームは。ズボンは履いてもいいですよ。今日はね上半身のみの裸で結構でございます。危ない、やばい、強い、何こいつ、でかい、でかすぎワロチ。そしてなぜか押し込まれていく、強いぞ。あと一撃で死んでしまう。不思議なゲーム。不思議なゲームじゃありません。まだね、ゲームの方始まっておりません。本編の方は始まっておりません。気をつけてください。まあ、とりあえずね倒せるだけ倒してみて何が起きるかちょっと見てみようかなと。こいつ強いこいつ強いでかい巨人やばい。というわけで、ここまで頑張りましたが、まあ今回はね、まあ別にこれは負けてもいいんですね、タイトルコールまでの、間のですね、まあ、お遊びみたいな感じなんですか。リンチですよ。まあ頑張りましょう。どうでしょうか音量の方、もう少しゲームの BGM やっぱいいね。そうですね BGM いいですよね。私も非常にね気に入っております。皆さん、まずはですね音量の方大丈夫でしょうか。このね私の声のバランス、音量は OK、 音量 OK、 声のバランスも OK ですか。ではねじゃあこれでいきたいと思います。前回に引き続きね、再プレイなんで、まあ、少しねラスボスの面からね少しも戻ってしまうかもしれませんけどね、まあ、そこからやっていきたいと思います。ではねよろしくお願いします。これですねコンティニューをね選んでいきたいと思います。さて、少しね、場面の方はね戻った形からスタートみたいなんですけどね頑張っていきたいと思います。まあ私もね覚えてますけどこれ結構ねその指が死んでしまうぐらいちょっと疲れるんですけど頑張っていきたいと思います。やばいな全然いけない進めないぞ。よいしょ、いきましょう。皆さんもねこちらの作品がどれぐらい難しいのかまだ分かってないと思うんですが非常に難しいんでねぜひ皆さんにも一度やってみてもらいたいですね。よしで登っていく、 OK です。登っていきましょう。よいしょ。まあここね少しラスボスの、あやばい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 、監督番は、監督番はということでいらっしゃいませ。28番さんいらっしゃいませ。今日はですねこちらの、枠でですねクリアの方を目指していくという枠の方をやらせていただいております。2時間の間にねクリアの方できるか分かりませんが頑張りたいと思います。ということでね、パンダさんいらっしゃいませ。ワーコ2ということでねいらっしゃいませ。さて今日はどういうことになるんでしょうか。本当にねラスボス倒すことができるんでしょうか。まあ、このねヒドラさんが意外とめんどくさいんですよね倒すのがね。頑張っていきますよ。よしやばい。まあ、とりあえず行きましょう。今日も徹夜の覚悟か。いやまあ今日は徹夜したくないんですけどね、まあ、徹夜になる可能性はありえますですが頑張ります。悪魔城ドラキュラっぽい、やばい、悪魔城ドラキュラっぽいってねよく言われる方いらっしゃるんですけどね、ちょっとねまあやばいやばい、死んじゃうまずい、あーやめてくれ、お願いだクリアさせてくれ。おし、いける、あそこに行かないといけない、これがね難しいんですよ。まあとりあえず行きますよ。まあ、できるだけ頑張っていけるようにしていきたいと思います。届かない、あやばい死んじゃう、あ難しい。まあ皆さんね、私のキーボードの操作の音を聞いてたら分かると思うんですが私、今回ねキーボードで、こちらのね、プレイさせていただいております。なぜ、コントローラーを使わないのかとよく言われますが、このゲームを追っているってことは、はい、
監督のハーンが聞けるということですね、はい、というわけで小崎さんいらっしゃいませ。私まだねハーンとは言ってませんけどね、頑張っていきたいと思います。よし、まずここ行くで登っていく。 OK OK、 よしよしよし、順調順調、今回は順調です。でここパッと見すごいマゾゲーですね。まあ結構ねマゾいゲームなんですけど、まあ私はね非常にこういうマゾゲーの方好きなんでね、やっていきたいと思います。さてここで食らってちゃいけない、ここで食らってちゃいけない。 OK、 まあ 2食らいますけど。それでなんでパッド使わんの？うん、パッドはね使うとですね、まあ使ってもいいんですけど、そのまあ結局ここまでねせっかくわざわざね私あのパッド使わずにね来たんで、最後までねパッドを使わずに行きたいと思っております。そうですね、 MK たっぷりな男、それが監督です。行きましょう。やばい、なぜだ、なぜ届かない。行きます。よし、 OK、 もう一回、あーもう、はい離して、はい行く、 OK ですね。で左行きますよ。緊張するな。よいしょ、 OK。 そういえばコードあったの？監督の嫁がドローンはパッド使ってるんですか？いや使ってません、多分私の嫁はパッド使ってない派です。行きましょう。なぜそんな話を皆さんにしないといけないんですか。私は OK、 急げ急いで急いで OKOK、 行きましょう。ここまで来ました、じゃ行きましょう。残り2しか食らえないんで、やばいやばい、なぜ食らったんだバカタレが。ちょっと待ってくださいここで食らうと痛い、ちょっと待ってくださいよ。行きましょう。やばいやばい、乗っちゃダメ、はい行く、はい気をつけて、はい上に乗る、はい、あと1しか食らえない、ここで死んではいけない。 OKOK、 行きました。ここはね、確か普通に登っていくだけのステージなんで行きましょう。こいつはね2発食らわせば確か倒せるはずです。行きましょう。まあ今のところまあ順調と言っていいでしょう。危ない、あなぜ、うん倒したはずなのに、あの野郎くしょー。まあね、こちらの作品ヒドラがね一番強いんじゃないかと私は思っております。ヒドラね2発攻撃しないといけないんで結構強いんですよ。ああもうまた食らっちゃったということで、ね、一発は食らってしまったということで、まあ頑張っていきましょう。ムキになってきた監督。いやそうですよ、わらわら今回ねムキになってますよ私。監督おっちょこちょい、わらわら、おっちょこちょいじゃないですよ、結構難しいんですよ皆さん見ている以上に。いきましょう。でこっちに登ってでこれを弾き返すだけでいいはずです。行きましょう。はい2発ね弾き返せばいいんです。まあ、前回と違ってね、指の状態がいいんでね、はい、生6はどうなった。あ生6の方ね、うまくやっております、ありがとうございます。ただいまもうね生6の方で録画の方させていただいております。まあこの枠はね2時間枠で済むはずなので、私は2時間以上にね2時間以内にねこちらの作品クリアできると思いますんで、それはね、できれば皆さんのね、コメントの方もね録画一緒にしてね動画のアップしたいんでね、まあこちらの生録使ったやつをそのまま使うかどうか分かりませんがね、2時間以上と予想してタイムシフト予約した。あそうなんですね、ありがとうございます。とりあえずですねちょっと待ってください、今危険な状態です。あいつか、あのね目玉親父がいるんですよね、あの目玉野郎がどうやって倒せばいいのか私にはわからない。やばい死んじゃう。 OKOK、OK OK、とりあえずこの力で撃つんじゃないバカ誰が、ちょっと待ってくださいというわけで挨拶がしたいんですが見えない、そしてなんてことだ、なんということだということで、とりあえず挨拶だけしておきましょうということで、33番さんパッと見すごいマゾゲーですねということでいらっしゃいませ。そして41番さん42番さんいらっしゃいませ。そうですね生6の方はね、無事使えております。あれあらなんとなんとなんと、ちょっと大変な事態が発生しております。俺はもうマゾ体質じゃなくなったよ。いやマゾ、あびっくりした、わらわら動かなくなったのかと思いました。どうやらですね、間違って、ひらがなとね英語の表記の方をねトマト、変える、トマト、トマトですか、違いますよ、あのひらがなとね、英字の方をね、変換するボタンを間違って押してしまったため突然操作不能になりました。一瞬驚きましたけどね、よかったです。とりあえず行きましょう。まあ、それぐらい焦ってるということです。これはあやばい、なんでだなんでなんだ、くっそ腹立つな、こいつ、あいつは無視です、とりあえず無視していきましょう。 OK です、 OKOK、 さて、ラスボスです、多分次のステージがラスボスです。
まあ今ね、ほぼ毎日、マゾゲーしている放送を見るとこれ簡単に見える。あ、そうなんですね。まあ今はね、その、まあ確かに、私のね、操作がですね、これキーボード操作だということをですね、認識してみてください。一応ね、操作方法に関しましてはね、右が、D、左が A、上が W、下が S、ジャンプがスペース、攻撃がエンターだと思ってね、見といてください。枠ホモ、ホモホモしいゲームだな、はい、枠ホモ、ホモホモしいゲームだなということで、48番さんいらっしゃいませ、今日は監督ね、本気で気合を入れてるんでね、鉢巻きの方をね、つけて、上半身裸でね、プレイさせていただいております。では行きましょう。これは下に2回押すんだったっけな。これのね、折り方が時々わからなくなるんですよね。キー変えれないの？キーね、変えれるんですけど、変えたところで変わらないですからね。危ない、ジャンプ、危ない。新人来てもその格好で出るんだよな。それはそうですよ。言い訳すんな、ホモ。言い訳するなら、ホモならってことで、わかりました。どうせブラジャーつけれるんだろ。どうせブラジャーつけれるんだろうということでね、ブラジャーをつけた英雄が活躍する、ね、物語なんていうのがね、海外、コミックで出てもね、誰も買いません。じゃあ行きましょう。緊張する、緊張瞬間です。行きましょう。なぜ食らってしまったんだ。やってしまいました。よし、ここで上がる。で、右に行く。よし。ピザ野郎。ピザ野郎じゃありません。さて、ここがラスボスです。皆さん、今日ね、皆さんに、多分鬼畜配信になってしまうと思われます。こちらのね、ラスボスの、ところまで来ました。行きましょう。まあこの状態今1位しかないんで、721クラシックコントローラー分投げ事件。うん、いやすいません、まあそれはウィーのやつですよね。まあ別にあれは怒りに任せて投げたんじゃなくて、置く場所をね、ソファーに向かって投げたらね、落ちてしまった事件ですんでね、別にわざと。さて、やってまいりました。一応ね、こちらの ストーリーの方ね、私説明の方をさせていただきましょう。こちらですね、コミュニティのね、放送の詳細文のところにも書いたんですが、コナンって言ってね、海外で有名な、コミックスを、原作としている、2D アクションゲームとなっております。どうやら、こちらのね、ストーリーはですね、自分のね、なんていうんですかね、彼女っていうんですか、まあ姫みたいな男がですね、そうですね、あの真ん中にいるのがね、美女です、うん、幸いは、うん、ホモ降臨ということで、まあホモ降臨じゃないんですけど、まあとりあえずですね、中央にいますのが、私のまあ奥さんみたいな方でしょう。その奥さんがですね、囚われてしまっているんで、それを救いに来た、このコナンという主人公の活躍を見てもらおうという形になっております。ではね、ラスボスの方を始めていきましょう。まあ、今回はね、1しかパワーがゲージがないんでね、すぐ死ぬと思います。うねうねしてるな。はい、あ、というわけでいきなりすいません、申し訳なく思っております。まあ、あれがラスボスです。もろたで駆動。はい、もろたで駆動ということで、すいません、早すぎですね。すいません、本気で頑張ってるんですけどね。いきましょう。小さすぎて美女かどうかわからんな。まあそうですけどね、まあそこら辺はね、まあ皆さんね、想像で補ってください。すいません、早くね、死にすぎました。何が起こったのかわからなかった。わかりました。まあとりあえず、あ、やばいやばい、落ちた、危ない危ない。エッチじゃありません、すいません。いきましょう。さて始まりました、ラスボス戦です。はい、 OK です。ああやってね、敵の小さな攻撃に関してはね、弾き返すことができます。やばい、避けられちゃった。はい、OKOK、 2発食らわしました。で、でかい攻撃が来るんでね、あのでかい攻撃に関してはね、避けない、追っかけてくるんですよ、あれ。やばい、危ない。うわな、目の前に来た。うわ、やばい、逃げて。 OK。 うわ、びっくりした、危ない。どこですか、出てきた、来ました。はい、うわ、やばい、このでかいやつはやばい、でかいやつはやばい、でかいやつだけはかわさないとやばい、やばい。 OK、 弾いた。あ、どこに行ったんですか。ラスボス頑張れ。ラスボス頑張れじゃありません。とりあえずやばい、下からの攻撃がね、弾き返せれないんですよね。 OK。 で、この枠いつも通り2時間。そうですね、2時間で一応クリアの方を目指していきたいと思っております。和骨です。足早いので前回みたいに延長になったら付き合いませんが、頑張れ監督。はい、わかりました、ありがとうございます。ということでディーンさんいらっしゃいませ、まあそう簡単に、ね、クリアの方はできないと思いますが、頑張っていきたいと思います。このですね、回転してるやつに当たると食らいますんで、頑張って逃げましょう。よいしょ。 OKOKOK、 いい感じです、いい感じです。
前回よりもね手の、状態がいいんでね、ある程度は、かわすことができます。よいしょ、やばい、1しかねえじゃねえかよこの野郎。あと1しか食らえない。やばいぞ。すいません、あと HP が1になってしまいました。これはまずい。なかなかこれが強いんですよ。さて、来ますよ、来ますよ。さて、どこに現れるんでしょう、次の敵。 OK、もらった。そろそろ反対向きになる。そう、これでね、ようやく、半分食らわした状態です。これ今ね、半分食らわした状態です。やばい、避けれるか。あー、やばい。あー、というわけで、こういう感じです。相手の HP をね、ボスの、HP を半分減らしたら、やっとね、逆回転始まるという感じになってるんで、まあ難しいんですよ、なかなか。行きましょう。皆さんにこの難しさが分かるんでしょうか、それとも全然伝わってないんでしょうか。まあ、行きましょう。まあ、結構難しいんですよ。行きます。さて、行きますよ。はい、 OK、 近い近いけどこれはまずい。あー、 OK、 一応食らったけど相手にも食らわせました。来い、よし、 OK、 3発食らわせました。順調です。 OK、 敵がね、目の前に現れた方が、ね、結構時間かかりそうだな。そうですね、時間の方がかかると思います。下手すれば2時間かかると思います。暴読、暴読と棒読みということでね、皆さんには伝わらないんでしょうか、この難しさが。いきましょう。まあ、できるだけね、 OK、 あ、でかいやつか。はい、かわして、はい、切る。あー、くそ、間に合わなかった。来ました、 OK。 あー、くそ、敵に当たってない。来た、当たれ。あー、避けられた。オッケー、よし、一発食らしました。オッケー、横、オッケー、オッケー、よし、これで半分です。これだいぶ順調、順調、久々に順調です。これは目の前に現れてくれ。あー、くそ、避け、逃げられてしまった。オッケー、来た、オッケー、直接攻撃食らわせました。で、これをかわす、これをね、かわす。オッケー、オッケー、あー、やばい、食らってしまった。まずいぞ、まずいぞ。これを当てる。オッケー、あと2発か3発で倒せるはずだ。オッケーです、だいぶ削りました。そして相手のデカ攻撃が来た。このデカ攻撃はかわさないといけない。やばいぞ、やばいぞ、やばいぞ、やばいぞ。デカ攻撃が危険すぎる、デカ攻撃が危険すぎる。危ない、危ない、やばいぞ、やばいぞ。OK です、 OK です。とりあえず何は、1難は去りました。 OK、 OK、 一回落ち着きましょう、一回落ち着きましょう。どこにね、敵が、 OK、 目の前、ラッキー、これチャンスということでね、今のところまだこれはチャンスです。いけ、当たれ。なぜ当たらない、目の前に現れた、敵が目の前に現れた、これはチャンスかもしれない。いけ、 OK、 OK、 いけるかもしれません。皆さん、これはラッキーのチャンス到来、すごいチャンス到来。やばい、かわされた。そしてこっちも HP が1、残り1、残り1だ、残り1同士の戦いになってきたか。これは大変なことになってまいりました。ここで負けてしまうのか、監督。早い早い、回転が速くなっている。これは危険だ。ちょ、皆さん集中です、集中です。やばい、でかいやつ来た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 、でかいやつはかわさないといけない、でかいやつはかわさないといけない。危ない、危ない、危ない、倒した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 、倒しました、皆さん倒しました。カメブきました、いきなり1枠目できました。わらわら、皆さん、早いです、予想以上に早い。そしてわろ、美女がですね、こっちを見ております。ありがとうございます、拍手のありがとうございます。監督の嫁、放送希望さん、いらっしゃいませ、ありがとうございます。マジです、クリアです、これ多分。いや、とりあえずですね、だいぶ、興奮しましたが、残り HP1 でね、はい、解散ということで。いや、まあちょっと待ってください、こっから、ね、エンディングですよ。行きましょう、行きますよ。パチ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 、え、パチパチパチ、ちょっと待ってください、どういうことですかこれ。え、油断すんな。そうですね、油断してはいけない、あの女が裏ボスかもしれん。そうですね、油断してはいけません。終わらないのかこれ、まさか、まだなのか。ちょっと待ってください。ボスを倒したとき、はい、ワコツボスを倒したということ、聞いてということで、クッシーさんいらっしゃいませ。ちょっと待ってください、なぜですか。ちょっとこれ下に降りれるんでしょうか。ちょっと降りてみましょう。
いや、ちょっと待ってくださいよ。これ、あ、危ない。あ、下からまさかの窓ハンドが出てた。危ない危ない。危うく死ぬところでした。さて、これ逃走ですね。行きましょう。え？何ですかあれ？え？何あれ？ちょっとちょっとちょっと。ちょっと待ってください。あれ？ちょっと待ってください。皆さん待ってください。これはまずいですよ。これはまずい。ちょっと待ってください。ラスボスじゃなりませんでした。ちょっと皆さん大変な事態が発生しております。こんな、いや、ちょっと待ってください。こんなでっかい敵に戦わないといけないんですか、いきなり。聞いてません。ちょっと待ってください。いや、ちょっと待って、まずいまずい。これはまずい。うわー、すごい。なんですかあれ。ちょっと待ってください皆さん。なんとですね、ラスボスはこちらでした。私が今まで戦ってたのはラスボスじゃありませんでした。驚きです。やばいです。しかもあの大嫌いな、あの、あー強い。どうやって倒すんだ。あの苦戦は何だったのか。これでも倒せるのか。ちょっと待ってください。とりあえずこ、あ、やばいやばい。何これ、強すぎでしょ。何ですかこれ。何なんですかこれは。下がそこない、わらわら。何なんですかこれ。聞いてませんよ私、こんなの。ちょっと待ってください。とりあえずですね、どうやら、ラスボスではありませんでした、あちらの敵。そして、あ、強い。これは難しい。というわけでね、谷さんいらっしゃいませ。これどうやって倒せばいいんだ。あ、すぐ死んじゃう。待てよ、直接攻撃ができる。あ、これは当たっただけで食らうのか、こっちは。なるほど、ということは潜り込むしかないのかな。いや、違うみたいです。壊してブロックを取す。いや、違うみたいですよ。ちょっと、なんだよ。これは弾く、これは弾く、で、これはやばい。これはもう下に入るしかない。で、これね、食らっちゃうんですよね。難しい。どうすればいいんだ。ちょっと待ってくださいよ。ちょっと待ってくださいよ。これこれはちょっと想像してなかったラストだ。ちょっと待ってくださいよ。しかもこのね、こいつは強いんですよね。ちょっと待ってくださいよ。どうすればいいんだ。とりあえずこれは弾く。ビームは胴体の下で避けるしかない。そうですね、ビームは胴体の下、 OK です。ビームは胴体の下、 OK です。やばい、食らっちゃった。結局食らっちゃった。中華街の正月みたいだな。いや、そうですね、確かにあの中華のね、中華街なんかでね、よくやってるやつに見えますけど、強いんですよこの敵が。ちょっと待ってください。ちょっと待ってください強い。これはきつい。嘘だろ、こんなラスト聞いてません私。ちょっと待ってくださいよ。とりあえず逃げましょう。逃げ続けましょう。やばいな。面白くなってきた。面白すぎでしょこれ、このラスト。さて、で、ビーム攻撃。ビーム攻撃が来るはず。オッケー。やばい、食らっちゃった。ビーム攻撃。ビーム攻撃に対して、やばい、やばいやばい。これはかわされないんだ。しまった。下に入らないと。難しいな、これ。どうしよう。どうしましょう。ブロック当たってるな。そうですね、ブロックは当たってる。どういうことですか、ブロック当たってる。強い。これはまずかわしていく。ジャンプ、ジャンプで、これを繰り返すって感じですね、多分。やばい、やっぱり徹夜か。徹夜じゃないと私信じておりますけどね。これは多分ここでかわすしかないはずだ。やばい、食らっちゃった。上から降ってくる石、ちょっと待ってくださいよ。落ちと、あ、上から降ってくる石に当たっても食らってる。潜り込み、わらわら。ちょっと待ってください。いや、ずっと潜り込みじゃね、多分ね、敵に食らわすことはできないんですよね。食らってるな。和骨ですということで、いらっしゃいませ。オッケー。うわ、マジか。ちょっと待ってください。とりあえずですね、120番さんいらっしゃいませ。皆さんちょっと今のところの情報の方よろしくお願いします。菊池ということで、菊池さんいらっしゃいませ。小手派の方もね、ありがとうございます。さて、ちょっと待ってくださいよ。こいつをまず倒す。で、走る。ホモ、ワコツということで、いらっしゃいませ、ヨッシーさん。ホモなのは全然情報になってません。とりあえず行きましょう。あ、なぜだ。あ、なぜ当たらない。なぜ全部当たるんだ、私に。やばいやばいやばい。ビームが来るんだった。ビームが来る。3発、やばいやばい。この、かわすのが結構難しい。そして、むずいぞ、これは。どうしよう。3発まず食らわして、で、待てよ。とりあえず、オッケー。で、来る。で、これに、ああ、なぜ
なぜなんだ、なぜなんだ、全然変わる、全然当てられない、難しい。この馬から降りた方が戦えるんじゃね。いや馬降りれないんですよ。馬ね、あの姫が乗ってますからね。馬にはね蛇が乗ってるん、あ蛇じゃない、なんかこれ楽しそう。いや面白いんですけどね、うん、難しいんです。ということでヨッシーさんもいらっしゃいません、ワゴッということでいらっしゃいません。ただいまですね、私が予想していましたラスボスというのはねラスボスじゃありませんでした。なんとですねその続きがありました。こちらのね多分このでかい敵がですね多分ラスボスです。柱切ってブロック振らして攻撃。あなるほど、そういうことか。ダメだ、当たらない。ここってことですよね。当たってないような気がするな。あめっちゃ食らってる。もう一回行きましょう。ここでってことですね。ちょっと待ってください。じゃあ待ちましょう。ここで食らう、食らってるんですかあれ敵。全然食らってないように見えるんですけど、ちょっと待ってくださいよ。どうしよう、とりあえずまず右に行くでかわす、敵の攻撃をまずかわす。あそういうことか、ちょっと待ってくださいよ。食らってたよ。じゃあこういうことですよね。あれで食らってんのかな。食らってる監督。食らってんのかあれ。これ操作性のおかげでむずいですねこれ超むずですよ。食らってるんですかあれ。私は食らってるように見えないんですよ。最強の敵は嫁がドローン。いや全然こっちの方が最強ですよ。食らわせれてるような気がしない。わらわら、これ食らわせれてるんですか。ちょっと待ってくださいよ。あ難しい。これ食らわせてるように感じないんですけど私だけなんでしょうか。もう一回確認の方よろしくお願いします。いきますよ。はい、いや自分が食らってるだけのような気がするんですよ。どうだろう、わらわら、どうなんですか。食らわしてるならいいんですけどね。あ、食らわせれてる、食らわせれてる。オッケーオッケーオッケー、かわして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 、オッケーオッケー、とりあえず行くで、オッケーオッケー、食らわせれてる、いけるいけるいける。いやもうあとちょっとだいぶ、コツを掴んできました。どうやらあのね岩を、崩すことで、相手に食らわすことは可能なようです。つまりここら辺で食らわせればいいんですよ。こういうことです。 OK です OK です。 OK です。自分最初に言ったじゃん、わら。ありがとうございます。どうやら正解だったようです。あー行き過ぎた、やり過ぎた。これあーこれをかわした、これをやばい。あ先にちょっとね行くの行けれませんでした。途中でね、詰まってしまいました。これは面白いけどな。ちょっと待ってくださいよ。 OK、 あー外した、あやばい、すいません、行けれませんでした。前にねもう一回行きます。とりあえずここまで誘い込む。 OK、 暗いでここで暗い、あしまった、はまるな。あそこではまらないように気をつけないといけない。いやまさかのね、今日ですね、本当のラスボスというのが存在していたという事実、それに驚いております。私監督でございます。頑張っていきたいと思っております。 OK、 あもう惜しい。 OK OK OK、 まあいいや。でもこれも確定ではないんだろう。そうですね、これもラスボス確定ではありません。確かにおっしゃる通りです。しかしだいぶ減らすことには成功しました。やばいやばいやばい、あはまった、だいぶ減らしたのにはまってしまった。もう一回いきましょう。はまらないように気をつけないといけないな。ここで一回キープ、あーしまった、当てて OK でもう一回来る、こいつをかわすでその前に切る、でいくで上を切るようにする、頑張る。やばい来るぞ、 OK OK もう一回来る、 OK もう一回、オッケーオッケーオッケー、あやばい気持ちが痛い、やばいやばいやばい、オッケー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 、今のところ順調。はい来ました、やばいここで間違って早めに落としちゃった。次はここだ、オッケーここで切る、ダメ、わー置いてかれた、置いてかれますね、難しい。もう一回行きましょう、真剣に戦います。オッ
OK、ここで食らう。あ、あ、今私だけ置いてかれたやつが出てきたんですけど、なぜなんでしょうか。胴体がダメージ食らってそう。そうですね。深追いは禁物。そうですね、深追いは禁物。難しよう。了解です。で、ここでちゃんとしっかり打ち返す、打ち返す、打ち返す。 OK。 で、ここは先に行かない。で、ここで切る。で、 OK です。で、行く。上攻撃。 OK、OK、 食らわせれてる。 OK、 落ち着いて、落ち着いて、落ち着いていこう。監督、監督落ち着いて。 OK、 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 進んで、前に、前に進んで。ここで、うわー、マジか。あそこで置いてかれるのか、難しい。これジャンプしながらキックでもいけそうだな。あ、いや、いけそうです、いけそうです。ちょっとね、もったいな、わらわら、もったいなかったですよね。仕方ありません。ここで切る、で、切る。やばい。ジャンプして上攻撃ができそうなんですよね、これ。これで普通に倒せそうな気がするんですよね、私の予想だ。で、やばい、先に行き過ぎた。で、OK でしょ。で、こいつは絶対に押し返す。 OK、 OK、 ここは行き過ぎない。 OK、 前に進んで。 OK、 先に行く、先に行く。これはもう仕方ない。OK、 ここで当てていく、進む。で、ここで、あー、クソ。で、攻撃が来る。これを当て返す、返す、返す。 OK、 倒したんじゃない、倒したんじゃない、倒したんじゃない、倒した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 んじゃないですか。これいけたんじゃないですか、いけたんじゃない。え、皆さん、ちょっと待って、とりあえず倒しました。とりあえず倒しましたよ。パチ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 。これね、危なかったです。ありがとうございます、拍手の方ね。皆さん、ありがとうございます。パチパチ。さて、次の誠ボスは何だろうな。いや、もう終わりでしょう。いいねー。パチパチ。あ、勝手に移動しました。さて、どうやらですね、これで、本当のクリアなんじゃないでしょうか。監督とですね、美しい美女、多分ね、ドキドキ、私のね、彼女ではないでしょうか、一緒にね、ライオンなんでしょうか、ドラゴンなんでしょうか、よくわからない生き物のね、上に乗っかって、どうやら、ボスのですね、城が、壊れていく様をね、見届けたという形でしょうか。コングラチュレーションズ、ダイヤモンズの方はね、あんまり手に入りませんでしたが、死亡回数、167回、ライフボーナスのはゼロ、タイムボーナスはゼロ、ファイナルスコアの方はね、5785ということで、一応ですね、4時間14分17秒でね、こちらの作品を、クリアすることができました。皆さんありがとうございます。167回ですか、結構死にましたね。しかし、続くってことですね。実はですね、こちら、1章なんですね、4章で完結ということなんで、さて、じゃあね、この素晴らしい画面を見ながらですね、皆さんとね、ちょっとだけ、私も休憩の方したいと思います。いやー、よかった、クリアできましたよ皆さん。本当にありがとうございます。思ったよりもね、早くクリアの方はできましたが、いやー、どうでした皆さん。まあ、最後ね、私ラストボスだと、そうですね、今日はね、もう一つね、実は私ね、クリアできてない作品の方があるんですよね。そちらをね、もしかしたらやろうかなと思ってたんですが、こんなに早く終わると思わなかったんでね。あ、おめでとうございますということで、ズーさんいらっしゃいませ。ありがとうございます。まあ、一生なんですけどね。ハラハラドキドキ。ヘリコプター来たー。ヘリコプターじゃないですけどね。非常におめでとうございます。はい、ありがとうございます。まあ、とりあえず、エンターボタンの方を押したら多分ね、こちら多分、元のね、最初のオープニング画面になるんじゃないかと思いますが。ラスボスお疲れ様です。まあ、ありがとうございます。とりあえずですね、もうね、何が何だか分からないままね、プレイしておりましたが、いや違いますよ、ね、今日やるのはね、ボクサトロンの方のね、ステージの方ね、クリアを目指していこうかなと思ってるんですけどね、まあ、とりあえずエンターボタン押してみましょう。
はい、というわけで、どうやらね本当にラスボスクリアでございます。ありがとうございます。先ほど言ったね、今のが第1章だって言ったのがね、どういうことなのか一応説明しますと、こちらねアドベンチャーモードの方ね押しますとね、1,2,3,4 ってこう出てるんですね。このね 2,3,4 に関してはね、これから、どうやらね追加でね、ダウンロードコンテンツとして出るそうなんで、今のところね、ザ・サーペント・ロードっていうやつだけね、こちらの作品ねプレイすることができます。まだ開発途中なんでねそういった形になっておりますんでね、ぜひ皆さんもね、購入の方してみてはいかがでしょうか。いや面白かったですね。さて、皆さんいかがだったでしょうか。こちらの作品ね、まあ一応とりあえずですね、まあその次のねダウンロードコンテンツというか、次のシナリオがね出るまでは、こちらのタイニーバーバリアンの方はねプレイの方はやめようかと思うんですが、いかがだったでしょうか。結構ね、私が好きなジャンルのゲーム作品としてはね、インディーズゲームの中でも結構上位に、入る部類のね、作品でした。約6時間半付き合ったかやったよ。あ、本当ですか、よかったです。前回ね、じゃあ今日はこの後どうするの。この後ね、私ボクサトロンという作品の方のね、明日、 ありがとうございます。お茶の方ね、ボクサトロンのね、ヘルインヘブンっていう作品の中のね、途中までね私進んでたんで、それをねクリアの方を目指していこうかなと思っております。まあそちらの作品はねもしかしたら、残り時間でクリアの方できないかもしれませんけどね。じゃあちょっとね画面の方切り替えて、ビットトリップランナー